あ、どうも、北です。あ、お客さん？お疲れ様です。大丈夫？英会話教室始めたのよ。例えばさ、はい。お礼をさ、はい。大事じゃん。お礼を言うのって。お礼が大事ですね。はい。今なんかほら、Eメールとかあるでしょ？はい。で、その Eメールありがとうって言ってみな。ほら、ね。パッと出ないじゃん。はい。そうなると、いや、まあ、はい。国際社会でやっていけないわけだよ。Thank you for your email. Thank you for your email. ちゃんと言ってみな。Thank you for your email. 1日10分ずつ、毎日電話をしてあげて、俺が起きたのに。はい。こう、英語のシャワーを浴びてるから。毎日10分。電話でですよね。はい。まあ、受講料もね、もちろん必要になってくるんだけど、It is important to study English every day. ね。いくらなんですか？何が？もうやっちゃう？いや、いくらか聞かないと、俺も決められないですから。受講料に関してでしょ、それは。はい。いくらか聞く。はい。分割払いが可能だから、それでやってもらう。ちょっと待って。もう一個。